練習演じ使うけど、思いようといかないよね。時間かかるし。これ見て。練習演じの裏技に110？裏技 ?210 もあるんだよ。ほんま教えて。例えばサボハン、時間ないよね。そこへ犬手は。この本で、バナナをチン。バナナ。そう。お高めたバナナはスイートにもなるんだよ。これ試したい。他にも、両円ワンの使い方も。お洗濯物にも使えるって。柔らかくなるから出すときに楽になるよ。そんな使い方あったんだ。もっと詳しく知りたい人は、概要欄からチェックしてみて。